今日はレゴ互換品はドイツ G4 交換用乗用車を作ります。毎度重戦車などの出費でお金がなくなった時の流れだな。イエス、戦中のドイツの映像でちょびひげが乗ってる車ってイメージね。確かにそのイメージがある。多くの解説に57台しか生産されなかったってあるから、希少性も高いんだと思う。車は今以上にステータスを見せつけるアイテムだっただろうからな。ちなみにここにセレゴ G4 交換用乗用車は希少性もステータスも低い。また不良とかか。不良ゼロの欠品ゼロだけど、タイヤがまともに回らない。そんなことってあるか。不良でもないのにタイヤが回らないだと。後輪のタイヤががっちり隣接していて回らないわけですよ。完全な設計ミスじゃないか。うん、やっぱりそこでいつもの疑問だけど、メーカーさんは自分でキットを組み立て確認したのか。ってことね。確認してないなら問題だし、確認して改善してないならさらに問題だな。というわけでこれは飾るよー。と言いたいけど、トレードマークの扉横のスペアタイヤがなかったりと、外観の再現もいまいちです。パーツが揃ってても粗悪品しか完成しないってことか。そうね、そういう意味では下の中ってところかしら。ここまで悪くて最下位クラスではないと。パーツ自体は不良品ではないから、何らかのレゴ互換パーツとしての使い道はあると思います。キットとしての評価は、G4 交換用乗用車を作ってるメーカーは少ないのでなんというか、そこは参加賞は挙げられるわね。参加賞。そういえば直近1ヶ月の偽レゴ再生リストの再生数が、お弁当動画の再生リストに並びました。なんと、そんなに見てくれている人が、YouTube の方なんだけど検索してみる人が多いみたい。これは我々が天下を取って G4 交換用乗用車に乗る日も近いな。ちなみに再生時間は4分の1。手短な動画だからな。収益は10分の1です。商用的価値は皆無だからな。そうね、なんせ偽レゴだからね。もちろん一時的な伸びを含めてるから、メインはお弁当動画だろうけど、このブロック動画を多くの人に見てもらえるようになったってことね。なるほど。まあどっちかというと、純正品以外はとても危険な品質だよ。という警告動画として見てくれているのかもしれない。そして毎週見てくれている人には本当に感謝。命知らずなバカ野郎どもを紹介するぜ。ってのはまさにこういった人たちを指すのかもしれないな。本当に頼もしい視聴者さん、孤独な戦いにならずになってます。そして完成、いろいろ言っても悪くはない出来だぜ。ドアは開閉可能。ふむふむ。そして問題のタイヤ。タイヤというより歯車みたいな作りになっちゃってるな。そしてゾンビさんの協力のもとしめやかに爆発資産。ドイツ G4 交換用乗用車完成です。組み立て時間は1時間。組み立てはとても簡単なものの、組み立てても遊ぶことができない設計なので、購入はおすすめできかねます。フィグが乗り込める構造はプラスのポイントです。タイヤを削れば後輪を干渉せずに、正常に回すことができるかもしれません。以上、ドイツ G4 交換用乗用車でした。ご視聴ありがとうございました。